マダムリンネのクッキングコーナー。やはり最近暑くなってきて、食べることがやっぱりね、しんどくなってきてしまう、食欲が湧かないっていうお悩みをお持ちの方がたくさんいらっしゃると思いますので、はい、私は問題解決をさせていただこうかと思います。はい、料理を、はい、もて遊ぶじゃないわ、なんだったっけな。何ですか？料理をもてなす？料理をもてなそうと思っておりますので、はい、高級な食材を調達してきて、そこにある食材ですか？すごい高級なものばかりなので、皆さん今まで見たことがないものばかりだと思うんですけど、普通になんかイオンとかで売ってそうで、あれこれイオンじゃないですか？イオン、ね、バリューって書いてを作るんですか今日は。決まってないですね。まだ。あ、決まってないんですか。ちょっと怖い形になってますね。なんでショータイム。ハート。これも無駄にしないようにしなきゃ。丁寧に切りますね。何型ですか。B です。あ。何ですか？ B 型が何かいけないんですか？何でもないです。了解。ああ、そうなんですか？私、マダムリンヌって言うんですけども。香里ちゃん知ってらっしゃるの？あ、そうなんだ。もうあの子はね、私がちっちゃい時からずっと仲良くしてた子なんですよ。うん、あ、そうなんだ、ね。ちょっと切らせてもらいますね。楽しみ、何になるんだろう。何が出るかな、何が出るかな、タララタララタララ、当たり目当たり目当たり目。人差し指の爪がちょっと剥がれてますね。隠しても無駄ですよ。切れないです。それは何ですか？ガニです。カニ、高価ですね。カニ、一つ、いかがカニ。いい匂いですね。集中してるんですか、今。くんくん、なんだかいい匂い。お肉の匂い、いい匂い。私もあなたも、いい距離で。お話しさせてあげますよ。取れないんですか？お上品に置かれますね。今日は素晴らしい。あ、5センチの幅の夕暮れとともにアボカドがアマゾンの川に行ったとき、川が焼けてるよ、肌も焼けてるよ。日本対ブラジルの決勝戦でございますけども、ディフェンス側の岡野選手、ボールを奪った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 、ゴールできなかった。だって今1対1です。後半戦です。サラゴニアン選手がボールを、守って、守った。ブチブチで気持ち悪いですね。人類のジンマシンを表現しております。なるほど、アートですね。これアートなんですね。料理じゃなくてアートなんですね。だえ、ここは大阪市北区のコインランドリー。あの人の洗濯物まだ終わらないのかしら。それがあれ、乾燥機の中なんですね。焼けました。あの鳥だら、あれ、あのハートのあれは、皮はどうしたんですか？ハートはあの下にあります。全然見えてないじゃないですか。はい、はい、雑。
うん、これですか。はい、あのやっぱ食べるときに汚れたら嫌だな。一生なので。A4 のコピー用紙。あ、汚れないようにしてます。はい。できる。新しいですね。左右不対称なのが気になりますけど。そんなことないです。いいですね、やっぱりあの右、こっち側は汚しがちなんで。あ、なるほどね。はい。じゃあそろそろ。こうな。完成いたしました。あ、夏バテなんてもう大丈夫。あなたの愛はどこにあるの？そう、すぐそこにあるのです。もぐもぐ。もぐもぐ。あの、普通こういうコーナーでは美味しくないものの方がいいと思うんですけども、とても美味しく出来上がってしまいましたので。美味しいんですね。すいませんね。まずくあって欲しかったですけどね。もぐもぐ食べてみます。あ、食べていいですか。うん、もぐもぐってちゃんと言いなさい。悪くないですね。何その言い方、いいって言いなさいよあなた。いや、あのマダムの味なんですかね、これが。カニカマの味しかしないです、私。カニカマしか食べてないからですよ、うん、カニじゃなくてカニカマでしたよね。そうカニ。まだ見んぬ、まだ言うてへんで。まだ見んぬ、まだ無理言うてへんで。諦めへんで。